はい、愛媛重版の田口です。今日は愛媛重版の夏用のですね、空調システム、小屋裏エアコンについてお話ししたいと思います。このような形で市販の、エアコンでですね、あと謎のファンが何箇所かついてますが、こちらで夏の空調を管理する冷房計画をするということです。いろんな秘密があるんですが、詳しくはですね、愛媛重版のホームページよりお問い合わせいただけたらと思います。